今日も一人重宝です。現地の案内の人はこれから仕事だそうなんで残念ですよ。すごく残念です。明日またよろしくお願いしまです。かいの釣ってきてください。はい、ありがとうございます。川のそばに来ると涼しい。全然いいところなの？今スタートです。おお。おお、いきなり。見えました。元気です。おお、2時後半はあるね。で、ポーズではなくなりました。うん、いいね。いいじゃない。いたのに。園庭の上に出ました。これは今日は最速のザラザラそうかもしれない。歩くと先がここで上がってきたよね。ここにある。マジで細かったもんな。あれ。見れば速攻なんだな。やっと。これか。今日はまた新たなポイントです。
こっちなんだ。こっちなんか。うん。こっちは何なの？あ、そう。ね、いきなり口にかかった。はいよ。出ました。おお。革命イワナちゃん。いるね。こうできました。いきなりそこで2匹立て続けにしてて、2匹立て続けにコロンと両方ヤマメなんですか？あ、そう。ついちゃったから。へえ。一番とこにでっかいポイントあるんで。うん。散々探しました。待ってる間に。あ、来た。あ、嘘、本当？うん。あ、外れた。いたよ。ここずっと投げてたんです、下流から。本当？あっこいそうだなと思って。俺もいそうだなと思って。うん。なんで外れちゃうんだよ。真ん中？うん。あ、川の中からね。うん。行き過ぎ？あ、もう奥までやっちゃっても大丈夫。おお。あ、今いたよ、そこに。でもなんか全然やる気ないような。にわりんってやって帰ってった。そこら辺にいるかな。本当によく見えるな。ああ、葉っぱついてる。おー。あれ来ない。なんだこのうんとちっちゃいこんな魚何？これなんか重いね。スッて沈んじゃうの。うん。もっと軽い方がいいか。結構でかいポイントが多いんで。あの枝嫌だな。お、来た来た。あ、ほらヤマメだ。ヤマメ？あ、ヤマメだ。初ヤマメゲットです。やったー。
左側しか出てないから、多分あの辺から、流れ込み一番結果がうん。なんで巻きねえんだ。なんだ。出てこねえな。あ、取れた。あ、違う、切れた。あ、取れた。よかった。出ないね。